これ一番効果あるのよ。これやると弓まっすぐになるし、砂丘にパッて決まるようになるしね、反応良くなるんだよね。一番効果ある練習法なの、指弓反復運動。で、まず子供に対してどう教えるかいきますね。大人もそうなんだけど、まずこれができないから、これは指弓を積極的に使いますよ。伸ばす、曲げる、まずこれで、これがね、クリアできないはず。こういう風に弾いたりとかするの、ダウンアップとかって。なんでって、ここでね、アップ弾く習慣がないから。ここでアップ弾かないとね、短い音で。アップっていつもここから、ここからが弾くじゃない。子供にとっては。なんかこれがね、一番難しいので。それができなかったら、伸ばす、曲げる、伸ばす、曲げるって手だけまずやるのね。で、畳んだよっていう腕の動きを練習して。で、それから伸ばす。で、それができたら今度は、こっちだよね。で、曲げる、伸ばす。曲げる、伸ばす。よくありがちなのがね、ゆっくり飛んでって、よいしょって弾く人がいるのね。こうじゃなくってね、ヒュッと飛んで置いてます。一瞬置くの。テンポ感の方もが一番最初大事なんだよ。置いて、この置いてますよね。をつけた方がいいです。聞いたのを動画提出してください。まず先生ができるようにならないと、生徒に教えられないからね。曲は進んでなくても、基礎練習はどんどん進めちゃうのね。そうすると、曲もね、早く進む。なんでって、テクニックついてるから、先にテクニックついてれば、曲を弾くときにパッて使えるから、それは早く進むよね。解決することとして、ボイムがまっすぐになること、で、先指の感覚がね、鋭くなること。で、あと、弓の返しがね、スムーズになるの。そうそう、言い忘れた。弓反復運動って、この前弓の、ボイムの、ここをカットしてるだけなの。にも出てくるんだけど。でも、これでもすぐ弾けるよね。これやっとけば。あと、すぐ上がるじゃん。これそれもすぐ弾けるよ。苦労しないよ。これやっとけば。こういう時の威厳も、こう元と先のこれ先感覚が良くなってるからすぐ弾けるの。ありがちなのがさ、で弾いちゃうんだよね。これやっとけば。いろんなことまで解決するんですよ、これ。ぜひね、やるといいのよね。で、子供が第一ポジションしか弾いてないから、やんなくていいじゃないのよ。だってこれ基礎練習第一ポジションで弾くんだから。だから、どんどんテクニックやっちゃうのね。